西の大赤浮草は赤浮草科の水生シだ植物。アメリカやアジア、オーストラリアなどに分布する。水面に浮遊するシだ植物の一種で、一個体の大きさは1から2センチメートル程度でよく分子し、水中に根が垂れ下がっている。葉は赤色から緑色。無性生殖によって旺盛に繁殖し、短期間で湖面などを一面覆うこともある。 葉の中にはアナベナという窒素固定能を持つ卵巣類が共生しており大気中の窒素を固定し栄養として利用している陶器には植物体は固視するが水中に無性味を形成しそれによって越冬しているヨーロッパのいくつかの地域では本種の化石が地層から発見されているアメリカ大陸に広く分布またアイルランドなどのヨーロッパや アジアやアフリカに持ち込まれている。中国などでは、すでに広く定着している。本種はアジアなどの各地に導入されており、水田で本種を繁殖させて、緑肥として利用されている。本種には、窒素固定能があるため、安価な緑肥として利用することで、稲の収量を増加させることなどが期待されている。しかし一方で、ヨーロッパやアフリカ、アジア、オーストラリア、 ニュージーランドなどの各地に気化植物として定着しており、侵略的外来種として扱われることもある。また、本種とアメリカを分かう菊草の雑種である、愛を分かう草なども知られている。ありがとうございます。